い、ということでね、セカンド、サード、ファーストを見ていただいて、今日はですね、予選ステージ2つ、ご覧いただきたいと思います。ご紹介します。マタチ君です。はい、マタチです。はい、どうも、犬です。はい、ということで予選ステージはね、2つあります。まず最初、これ何百、500人でしたっけ。そうです、500人。500人が、ね、予選に挑むということで、1、2、3、4エリアですか。そうですね、そうですね、はい、500人が挑む、まず最初は5段跳びです、はい、どうですか、5段跳び。まあ、スタートにふさわしい、うん、エリアですね、はい、定番のエリア。定番ですよ、5段跳びってよくできたエリアですよ、うん、どうですか、ね、いつからあります。2001年くらいからですよね。これはね、そうだ、2000年とか2001年とかだな、ありますよ、10年以上、名物エリアです。はい、長いですね、息が長いですね、これ長いです、うん、あんまり僕好きじゃないです好きかどうかって言われるとあんまり好きじゃない、うん、まあいいエリアですよ、うん、はい、いつも思うんですけど、あれは5段、5段飛んでるんですかとても思います。4つで最後に飛ぶ、3、4、5回、そうそうそう、5回飛びなんですね、はい、5回飛び、結局なるほど、一応飛んでるんですか、はい、これが4段なんじゃないかって、そうそうそう、4つしかないからね。あれ長いバージョンもありましたよね、はい、長いバージョン、はい、なんか6個とか、6個とか、 あ、 のあと丸太で作って12個とか、はい、あ、はいはい、まあその頃僕いなかったんで分かんないんですけど、あれがドームになってるとか、この頃はやったんですか。僕は長いのはやってないです。また違う、最初にやって出た時だった。第一レース何だった。僕最初に出た時ですか、うん、6段跳びでした。あ、1個多いやつ。あ、じゃあそうだ、それとはまた別に長いのがある。ああ、そうだ、4パターンぐらいあるし、ね、初めて出ると5段跳びとかやっぱこうすごい、ああああ、ああ本当はめちゃくちゃ近いんですけど、あ、すごい遠く見えます。ガッチガチなん、ガッチガチ、ガッチガチ、まあ、最初の頃はそうでした。じゃあその第1回目のマタチ君の5段跳び見てみましょう。こちらです。はい、出ないってことですね、定番ですよテレビのあるあるです。でこの辺にね、1回目の出場がね出てる、今出てる、はい、私たちが編集するんでね勝手にやってくれるでしょ、はい、続いてこれ何ですか。ロープが4本、これはなんてエリアですかね。なんですか。ロープグリップって呼んでますね。ロープグリップ、はい、まあただ渡るだけですよ ね、 ロープ掴むってことですね、はい、あ、これはどうなんですか。ただぶら下がるだけなんですよね。そうですね、はい、あの4本目と4本かな、はい、5本ですね。そうですね、はい、はい、5本目とまたあのね、ハエがね、ハエが今顔についたんですよ。ほらいます、今いる、今いますか、いますか、いなかったハエが来てる。いますいます。います。飛んでます飛んでます。どっか行っちゃった。見えるかな。なんかね、なんかハエがいっぱいいるんですよ。五本目と着地点がねちょっと遠いんですよね。そうなんです。あ、だからうまくタイミングでいかないと振りが止まるともうおしまいっていう感じですね。おしまいね。なんていうんですか。こう近くなるから。こう上に登ったりとかしたくなったりとか、振りたいからこう落ちちゃうんじゃないかなと思って上にどんどん登りたくなるんですけど、違うんですよね。下の方が振り子がでかくなるんで、はい、本当は下に行かなきゃいけないんですけど、はい、みんなシミュレーター上の方に、ね、落ちちゃう落ちちゃうっつってね、上の方に、はい、まあ言うても予選エリアですか。これはこれ予選です。予選ステージです。予選ステージですね。でその次はスポンジブリッジです。こっちにもスポンジブリッジいいですか。ドミノって呼んでます。ドミノです、はい、キャプテンドミノね、6回は放送終わっちゃったんじゃないかな。キャプテンドミノね、はい、アックス大赤字でございます。俺の番組だったんですけどね4月に始まって5月に終わっちゃったっていうね、もう珍しいキャプテンドミノ、はい、ドミノですよ、はい、スポンジで、ね、アップスローの板の上をトカトカトカっていくやつです。筋肉番付でね、はい、やってたり、あと長いやつで何でしたっけ、くの市ですね、はいはい、あとはさっきのと言ってました。あとはエスケープ、エスケープありましたね、はい、エスケープも3、4回止まっちゃったんじゃないですか、うん、そうです、はい、あれはね、サスケをほら
100人順番にやるじゃないですか。はい。で、モンスターナインの社長さんだった樋口さんがね、はい、100人で一斉にやったらどうなのって。でもそしたら100人一斉にやったら顔も分かんないしダメなんじゃないかなってみんな言ってるのに、やった方がいいだろうって言って。やったら、視聴率はすごく悪くて。悪かったんで、じゃあゾンビ例をみたいな。いましたね、ゾンビが追っかけてくるみたいな。ゴールデンタイムにゾンビやったら、こうやって見ないんじゃないかなって言ったら、万の定数字が悪くて。3、4回で終わっちゃったんですよ。そういう裏話があります。はい、で続いて最後は、これも密輸入ですか。まだ、税関で。はい、税関で。網まで。やっぱでかいんです。でかいですよ。はい、網がブラーンとぶら下がってて、網をこう登るっていうね、そうですね、エリアの予定なんですけど、これで魚取るんじゃないか。なぜでかいんだね。これで魚取ってお前仕事するんじゃないか。何ですかね。はい、それでちょっと今美術さんが怒らっちゃったこちらもね、まだ出来上がっております。予選は、あさってじゃないですか。12月の、はい、1日、はい、1日からですか、はい、それまでに税関から出てこれるのか、こう国際って言われてね、チャレンジステージ、はい、チャレンジステージ、予選のチャレンジステージという、はい、エリアをご覧いただきました。はい、はい。